自分で作ろう DIY アイデアチャンネルへようこそ。今日はお風呂で使える5つのアイデアを紹介したいと思います。まず私が作りたいのはボディーソープのバラの形をしたグミのようなものです。さあ、用意するのは好きな色のボディーソープ3つ、いろんなカラフルな色を選んでください。そしてゼリーを作る粉です。これは食べられるものを選んでいます。さあ、このゼリーの粉の種類によってどのくらいの量に対してどのくらいの水がいるのか書かれているので、それに従って水で粉を溶いてあげてください。さあ、早速紹介したいと思いますが、ここに私はこのシリコンの型を用意しています。アイスを作るものでも大丈夫です。そしてゼリーの粉を溶かすためのグラスを2つ用意しました。さあ、分量と同じだけの水で粉を溶いてみました。そこに早速いろんな色のボディーソープを入れていきます。ゼリーの粉がしっかりと染まる程度に入れてあげてください。色が薄い場合は少し多めに入れてあげると綺麗に色がつきます。それをスプーンで慎重にゆっくりとこのシリコンの型に入れていきます。さあ、できました。3つちょうど埋まりました。これが固まるのに 2,3 時間かかるので、少し冷蔵庫に入れて待ってみたところがこんな感じです。すごく可愛いバラの形をしたボディーソープのゼリーが出来上がりました。さあ、2つ目です。プレゼントに例えばバスソルトをあげたいという時に、このまま袋であげるのではちょっと芸がないので、この瓶にカラフルに詰めてプレゼントする方法を紹介したいと思います。必要なのはこの透明の瓶とハサミです。そしてこの瓶が埋まるだけの量のバスソルトを用意してください。カラフルであればカラフルであるほどいいです。では1色ずつ交互に混ぜていきます。色が混ざってしまわないように慎重になりながら一つ一つ入れていきます。私は赤と黄色のものを選んでみました。さあ、ちょっと用意した3袋では足りなかったんですが、本当はこの瓶の一番上まで満タンになるように入れると揚げる時に中が混ざってしまわずに済むんですが、私はちょっと足りなかったので、この同じ色をしたナフキンを一番上に詰めて蓋をしたいと思います。そうすることで中が動かず混ざらないようにできました。さあ、そして、もし皆さん満タンに入れた場合はこのナフキンを入れなくても中身が動かないので大丈夫だと思います。さあ、そして私はスティッカーを用意したので、それも貼ってデコレーションしてみたいと思います。このちょうどナフキンの上のところにマスキングテープが来るように巻いてしまいたいと思います。私はこの同じ色になるように赤のマスキングテープを選んでみました。さあ、いかがですか？これでとっても可愛くバスソルトをプレゼントすることができますね。ただ袋であげるよりもとっても可愛いと思います。そしてもらった人もきっと喜んでくれると思います。いかがですか？さあ、3つ目です。3つ目はお風呂の中に入れるバスソルトです。ブクブクと泡が出るものを作りたいと思います。
用意するのは炭酸ナトリウムとクエン酸、そして片栗粉です。片栗粉はでんぷん質のものであれば何でも大丈夫です。そして匂いを良くするためにココナッツオイルと、あと食紅赤と青を用意しました。ちょっと面白くするためにビーズなんかも入れてみたいと思います。そしてこのカプセルも用意してください。この中に詰めていって丸の形にします。真ん中でカポッと開けられるようになっています。そして、食紅をつけるための爪楊枝なんかもあるといいと思います。早速クエン酸を入れていきます。スプーン3杯入れました。そして炭酸ナトリウムを同じ量だけ入れます。しっかり混ぜてください。最後に片栗粉をまた同じ量だけ混ぜます。しっかりと混ぜてあげてください。さあそこにココナッツオイルを入れます。ちょっと硬いようであれば少し、ほんの少しだけ電子レンジでチンしてもらうと溶けやすいかと思います。あまり入れすぎるとネトネトになるのでスプーン2杯ぐらいがちょうどいいかなと思います。そして2色に分けたいので2つの容器にこのクエン酸たちを分けてあげて2色混ぜましょう。では早速ボウルの中に詰めていきたいと思います。このピンクのものとブルーのものを、交互に混ぜていきます。さあこちらですね、カプセルにギュッギュッと詰めていきます。フォークでしてもらうと簡単にすることができます。またビーズを外から見て可愛いようにちょっと外側に見えるようにデコレーションしていきましょう。ピンクと水色も混ぜてしまわないで交互になるようにするとカラフルでマーブルのバスソルトができると思います。球半分を詰め終わったら同じことをもう半分にもします。さあではこの2つを合体したいと思います。ギュッとくっつけて、どちらもたっぷり入れたので少しはみ出してしまうかもしれませんが、これぐらいがちょうど良いです。さあこれを、固まるまで待ちます。常温か冷蔵庫の中で固まるまで半日ほど置いてあげましょう。さあ固まったので開けてみます。すっかりカチカチになりました。とっても可愛い入浴剤ができました。オリジナルでマーブルで、しかもビーズ入りの可愛い入浴剤です。早速どのようになるか実験します。ここにお湯を用意しました。ジャボンと入れると素晴らしくたくさん泡が出ますね。そして泡はとってもいい匂いがします。なんとなく紫色の泡に仕上がりました。はい、では4つ目です。例えばお友達にボディーソープや石鹸をプレゼントするときにこのままあげるのでは面白くないので、少しうさぎのような形にデコレーションしてプレゼントする方法を紹介したいと思います。用意するのはこのちょうどいい大きさのハンドタオル、これは綺麗な色のものを選んでください。そして手芸用のお目目2つ、そして尻尾用のふわふわ1つ、最後にカラフルなリボンをお好みで用意してください。
ここにピンクの厚紙とメジャーも置いてあります。さあ、私は今日、ボディーソープと石鹸を用意しましたが、ボディーソープでやってみたいと思います。このピンク色の厚紙をぐるっと巻いてあげましょう。これは何色でもいいですが、できればタオルと同じ系統の色を選んであげると可愛く仕上がります。それをテープで固定してあげて、お目目を貼り付けます。可愛くお口を描いてあげて、テープで尻尾をつけてあげます。ではこのピンクのタオルを使ってうさぎに仕上げていきます。まず隅っこから中心に向かって三角に折ります。このようにして折ってください。反対側も同じようにします。そこからまた半分まで、折り返します。さらに半分に折ってあげて、ボディーソープを中央に立てます。石鹸でも構いません。では端のタオルを中央に持ってきて、リボンでぐるっとくくってあげましょう。うさぎのお顔が前に来るように気をつけてください。ギュッとくくってあげるとすっごくかわいいですね。尻尾とお目目がついたうさぎの形をしたプレゼントの方法でした。このリボンはもちろんキューッとしてあげるとくるくるくるっとなるので、それも可愛いですし、お好みにアレンジしてみてください。そして私はもう一つリボンを用意したので、もう一つこの上からリボンを後ろでくくってあげたいと思います。ギュッと。さあ、どうですか。イースターのプレゼントだけではなく、とっても可愛いウサギのプレゼントができました。さあ、残るは一つです。こちらにお風呂の中で遊べるボディーソープの粘土を作りたいと思います。用意するのは片栗粉もしくは小麦粉です。そしてお好きな色のボディーソープとベビーオイルを用意しました。ここにスプーン2杯分の小麦粉もしくは片栗粉を出しておいて、ボディーソープを注ぎます。少しずつ入れて調整しますが、最後はなんとなく団子状にするので、もう少し入れてあげたいと思います。結構たっぷり入れてあげても大丈夫みたいですね。さあ、ダマになってきたところでベビーオイルを入れてあげます。いい色に仕上がりました。ポロポロとした感じになったらベビーオイルを適当に入れてあげて、一つにまとまるようにします。最後は手で焦げましょう。さあ、これでお風呂の中で遊べる粘土が完成しました。皆さんいかがでしたか？よかったらいいねを押してやってみてくださいね。